21世紀もあと30分で終わりか。短かったわね。早くつきすぎちゃったね。先についてます。Schnell Start! Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Sofort!何それ、意味わかんない。私、花子泉アンって言います。中学生の時はアンって呼ばれることが多かったかな。よろしくね。私がひばりなんだったらあなたもそれでいいでしょ。気持ちのいい風に吹かれながら朝食を待つの。マキちゃん、かわいい。あなたとんだ不運だったわね。本気になればこっちの方が体も大きくて強いんだからね。Du Hurensohn, ich werd dich umbringen! どうしたの？新鮮シャイニーピンク！光！
のぐらい